どうも、石川です。はい、これより登録販売者過去問解説講座を始めていきたいと思います。こちらの講座では、南関東ブロック、東京、神奈川、千葉、埼玉の2020年度問21から問30までの過去問について解説をしていきたいと思います。過去問題については、下の概要欄からダウンロードできるようにしておりますので、ぜひぜひご利用いただきたいと思います。はい、それでは早速始めていきましょう。問21番、人体の働きと医薬品ということで、ここからですね、体の構造についてのお話が入ってきました。皆さんどうでしょうか。ここはですね、第2章はやっぱりイメージすることがすごく大事なので、私たちの臓器とかどういう働きをしているのか直接目で見ることはなかなか難しいです。なので、ぜひインターネットとかで臓器だったりとかを検索してイメージをしていただいたりとか、あとは、こういった絵を描きながらですね、自分でこう、あー、こういう動きしてるのかなというところもですね、ぜひぜひ掴んでいただきたいなと思いますので、頑張っていきましょう。はい、では問21番、消化器系に関する次の記述のうち、正しいものはどれかということで、はい、正しいのは5番が正解となります。まず1番なんですが、消化液に含まれる消化酵素の作用によって飲食物を分解することを機械的消化というと言っていますが、これ誤りですね。これ、消化酵素の作用によって分解することを機械的消化ではなく、化学的消化でしたね。化学的消化になりましたので、ここが違います。ね、機械的消化というのは機械のような動きをすることなので、例えば咀嚼、噛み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 という咀嚼のようなものだったりとか、あとは前導運動などによって、行うものをですね、機械的消化と言っておりましたので、1番誤り。では次2番。食道は喉元から上腹部の溝落ち近くまで続く管状の器官で、消化液の分泌腺が多く分泌しておりますよということで、これも誤りですね。食道のところに関しては消化液の分泌腺はありませんでしたので、なので2番は誤りです。そして3番、歯間の表面は、象牙質で覆われ、象牙質の下にはエナメル質と呼ばれる硬い、組織がありますよということで、これ象牙質とエナメル質が記述逆になります。歯の表面はエナメル質、そしてその内側に象牙質というところがありますので、エナメル質が、人体では最も硬いところの一つになりますので、ここ3番は誤りとなります。はい、それから4番、ペプシノーゲンは胃酸によって主に炭水化物を分解する酵素であるペプシンとなって胃酸とともに、胃液として働きますよとあるんですが、これ誤りですね。これ炭水化物じゃなくタンパク質になります。なので、タンパク質を分解する消化酵素がどれなのか、それから炭水化物、糖質を分解する消化酵素がどれなのかというところですね。間違いやすいので、しっかりと確認しておきましょう。はい、ということで答えは5番が正解となりました。膵臓は三大栄養素を分解する消化酵素の供給になっておりますので、大丈夫だったでしょうか。はい、では次問22番です。肝臓に関する次の記述の整合について正しい組み合わせはどれかということで、はい、こちら答えは5番が正解となります。まず A なんですが、これ正解ですよね。肝臓で産生される胆汁に含まれるビリルビンは赤血球中のヘモグロビンが分解されて生じた老廃物ですよということで、じゃあその赤血球中のヘモグロビンが分解、どこで分解するのかって言ったら、脾臓でしたよね。そうですよね。脾臓の大きさ覚えてます？脾臓の大きさは、握り拳台の大きさでしたので、このあたりも間違えないようにしておきましょうね。はい、ということで A は正解。それから B、肝臓は必須アミノ酸を整合性する働きがありますよとあるんですけど、これ必須アミノ酸以外のアミノ酸でしたよね。そうなんですよ。ここややこしいですよ。間違いやすいですよ。気をつけてくださいね。必須アミノ酸以外のアミノ酸を整合性する働きがありますので、B 誤り。そして C 正解。それから D も正解となります。特に C のアルコール、それから、アセトアルデヒド、それから酢酸の関係ですね。アセトアルデヒド、アルコールから、アセトアルデヒド。そしてアセトアルデヒドから酢酸になってきますので、アセトアルデヒドが二日酔いの原因になりますよというところをしっかりと確認しておきましょう。はい、そして D は正解ということで、5番が正解となりました。では次行きましょう。問23番です。
小腸及び大腸に関する次の記述のうち正しいものの組み合わせはどれかということで、はい、答えは1番が正解となります。 A、B 正解。それから C なんですが、大腸の内壁には、輪っか状のひだがあり、その粘膜表面は絨毛に覆われてビロード状になっていますよということで、絨毛というのはこれ大腸じゃないですよね、小腸にありましたので C は誤りです。はい、それから D、空腸には膵臓からの膵管と胆嚢からの胆管の開口部があり、それぞれ膵液と胆汁を、腸管内へ送り込んでいますよとありますが、これ違いますよね。空腸ではなく同じ、小腸でも十二指腸のところに開口部がありますので、空腸ではなく十二指腸になります。なので D 誤りということで1番が正解となりました。はい、大丈夫でしょうか。では、次行きましょう。問い24番です。呼吸器系に関する次の記述の、次の記述のうち正しいものの組み合わせはどれかということで、はい、答えは3番が正解となります。A なんですが、咽頭の、これ、咽頭じゃない、これ、咽頭ですよね。これ、喉頭じゃないんですよ。何かというと、扁頭はどこにあるのかっていうところでは、扁頭というのは喉頭ではなく咽頭になりますので、咽頭と、喉頭のこのあたりのですね、しっかりと確認していただきたいんですね。はい、ということでこれ、喉頭ではなく咽頭であれば正解となりますので、 A は誤りですね。はい、そして B と C は正解。それから D なんですが、鼻腔の内壁から分泌される鼻汁には、リパーゼが多く含まれておりますよということで、リパーゼというのはこれ消化酵素でしたよね。これ鼻汁、鼻水のところに消化酵素じゃないですよね。これ、リパーゼではなくこれリゾチームでしたよね。リゾチーム、大丈夫でしょうか。リゾチームですね。はい、ということでリパーゼというのは膵臓から分泌される脂質を分解する消化酵素でしたので、そこのところと間違えないようにしておきましょう。ということで D 誤りなので、3番が、正解となりました。では次行きましょう。問い25番です。循環器系に関する次の記述のうち正しいものの組み合わせはどれかということで、はい、こちら答えは5番が正解となります。 A、結晶中のアルブミンは免疫反応において体内に侵入したとあるんですけど、これ違いますね。何かというと、アルブミンというのはちょっと前のホワイトボードに書いてみました。アルブミンというのは薬とかホルモンとか、あとは水の運搬とかに大きく関係しております。はい、特に、この水の運搬というところでは、これ、あれですよね。これは、浸透圧の調節をしてますよね。血管の中にある水分が血管の外に漏れ出さないようにするためにあるのがこのアルブミンの役目でしたので、なので、まずはアルブミンですね、どんな働きをしているのかというところをもう一度確認していきましょう。はい、なのでアルブミン、この免疫じゃないです。免疫に関係しているのは、グロブリンになります。グロブリンですね、免疫系です。特に抗体ですね。聞いたことありますよね、抗体。そうなんですよ。抗体。免疫グロブリンと呼ばれる抗体ですね。抗体っていうのは、免疫に関係するものですので、体に備わっているセンサーみたいなものです。異物が入ってきましたよというお知らせをしてくれるセンサーみたいな役目をしているのが抗体でしたので、このグロブリンですね。大丈夫でしょうか。結晶中にどんなものが入っているのかというところをもう一度確認していきましょう。はい。ということで A は誤り。それから B です。血管壁にかかる圧力は通常、上腕部の静脈で測定されます、されますよとあるんですが、静脈じゃなく、これは動脈ですよね。そうですよね。動脈でした。はい。ということで、静脈と動脈の違いもですね、必ず確認しておきましょう。ということで、B は誤り。そして C と D は正解なので、5番が正解となりました。はい。では次行きましょう。問い26番です。泌尿器系に関する次の記述のうち正しいものの組み合わせはどれかということで、はい、こちら答えは1番が正解となります。 A、B 正解ですね。大丈夫でしょうか。このあたりもですね、特に B 大丈夫でしょうか。腎臓のところではホルモン
を作ってるんですよ。特に赤血球、これ骨髄というところも脊髄とかで引っ掛けてきますので十分気をつけておいてあげてくださいね。はい、ということで B は正解。そして C です。副腎皮質ホルモンであるアルドステロンですね。これも副腎皮質髄質引っ掛けてきますから気をつけてくださいね。そしてアルドステロンは体内にカリウムと水を貯留し塩分の排泄を促す作用があるので、ということでこれ違いますよね。カリウムと塩分は逆です。塩分やナトリウムですね。塩分やナトリウムと水は溜めていきます。そしてカリウムは出していくような役目がありますので、これ C は誤りです。はい、そして D です。膀胱壁の排尿筋が、緩むと同時に膀胱括約筋が収縮し、尿が尿道へと押し出されますよと言ってます。これ違いますよね。何かというと、今こちら前のホワイトボードにですね、膀胱の簡単な模式図じゃないですけど、ちょっと書いてみました。で、そんな膀胱の中には尿がたくさんあります。で、その尿を出すときにはどうしたらいいんですかっていうと、これ、尿が、膀胱の排尿筋ですね。排尿筋がギュッてしないといけないです。緩んじゃったら出にくくなっちゃいますので、ぎゅっと排尿筋が、これ収縮していかないと、おしっこ出にくくなっちゃいます。収縮するとおしっこ出ていきますので。そして排尿筋というのはこれは緩んできます。いいでしょうか。排尿筋が緩むとぎゅっと緩んでくるとおしっこが出てきますので、この排尿筋と、それが、こちら括約筋ですね、ごめんなさい、括約筋が緩むと、括約筋が緩むと、おしっこが出てきますから、排尿筋と括約筋の関係性どうなっているのかっていうところをもう一度確認しておきましょうね。よろしいでしょうか。はい、ということで、ここ、膀胱のところでは、排尿筋と括約筋、ここ緩むと収縮、これ逆になりますので、逆になってればこれ正解になりますので、気をつけておきましょう。はい、ということで D 誤りなので1番の A と B が正解となりました。はい、では次行きましょう。問い27番です。感覚器官に関する次の記述の正誤について正しい組み合わせはどれかということで、はい、こちら答えは2番が正解となります。A、B 正解、それから C ですね。耳垢は、まあ、耳垢というのは耳垢のことですよね。耳垢は内耳にある耳垢腺や、皮脂腺からの分泌物にホコリとかの老廃とか、あと老廃物が混じったものですよとあるんですけど、これ内耳じゃなくこれ外耳になりますので、大丈夫でしょうか。外耳ですね。なので耳っていうのは外耳、中耳、内耳とありますので、この出っ張ってるここですね。ここが外耳になりますので、このあたりちゃんと確認しておいてくださいね。はい、ということで、これ2番が正解となりました。 あと D のところもよく引っ掛けていきますので、時間のところですね、どうなってるのかちゃんと確認しておいてあげてくださいね。はい、では、次に行きましょう。問い28番です。外皮形に関する次の記述の正誤について正しい組み合わせはどれかということで、はい、こちら答えは5番が正解となります。 A 体温が下がり始めると皮膚を、通っている毛細血管に、血液がより多く流れるように血管が開き、そして体外へ放熱を抑えますよとあるんですけど、ちょっとこの辺りなんかややこしいですね。ですね、体温が下がり始めた、要は寒いんですよね。寒いとどうなるのか。体温が下がり始めると、こちら前のホワイトボードに書いてあるように私たちの血管というのは、収縮していきます。なので、開くんではなく閉じてきます。閉じてきます。閉じてくることによって、外に熱が出るのを防いでます。そうなんですよ、外に熱が出るのを防いでます。要は私たちの血管というのは網目状の構造をとってますので、この網目が広ければ、外に熱は出ていくんですけど、熱ですね、熱は出ていきやすくなんですけど、網目が小さくなればなるほど熱は出ていっ
きにくくなってきますので、なので、寒くなった場合には熱をあんまり出したくないので、血管は閉じる、まあ、収縮してこの網目は閉じる方向に進んでいきます。そして、体温が上がってくると、この網目状のところが広くなってきますので、これ開いていきます。開くことによって熱を外に出していきますので、熱くなってきたら熱をどんどん外に出していきますから、はい、ということでここ、A のところはですね、誤りとなります。大丈夫でしょうか。はい、ということで、次は B ですね。角質層は細胞膜が、丈夫な繊維性のセラミドでできた板状の角質細胞と、ケラチンを主成分とする細胞間脂質で構成されてますよとあるんですけど、これ B 誤りですね。これ何かというと、セラミドとケラチンが逆ですね。逆であれば正解となりますので、セラミドとケラチンというところをもう一度確認してあげてください。はい、そして C は正解。これはエクリン腺、アポクリン腺、大丈夫でしょうか。そして D ですね。D はメラニン色素というのは紫外線にさらされるとですね、あのメラニン色素いっぱい出てきます。どこから出るのかというと、表皮の最下層にあるメラノサイトというメラニン産生細胞で、の働きが抑制ではなく促進です。促進していきます。促進することによってメラニン色素がですね、過剰に産生されて、それがシミそばかすの原因になりますので、D は誤りとなります。ということで、5番が正解となりました。はい、では次行きましょう。問い29番です。骨格系及び筋組織に関する次の記述のうち、正しいものの組み合わせはどれかということで、はい、こちら答えは3番が正解となります。A なんですけど、骨の吸収は一生を通じて行われるが、骨の形成は高齢になると行われないよとありますけど、違います。これ吸収と形成は絶えず行われておりますので、これがね、あの新陳代謝というものにつながってきますので、絶えず行われてますので、A は誤りです。はい、そして B、C は正解、そして D です。髄筋は自律神経系に支配されてますよということで、髄筋というのは自分の意識通りに動かすことができる筋肉でした。はい。で、自律神経系というのは、髄筋ではなく、不髄筋です。不髄筋ですね。不髄筋によって、支配されておりますので、不髄筋というのは自分の意識通りに動かすことができない筋肉になりますから、自分の意識通りに動かすことができる筋肉のことを髄筋。できないことを不随筋と言ってきますので、しっかりと確認しておきましょう。はい、ということで、D は誤りなので、答えは3番が正解となりました。では次、最後ですね、問い30番です。副交感神経系が活発になっている時の効果器とその反応との関係の組み合わせのうち、正しいものはどれでしょうかということで、はい、答えは4番が正しくなります。例えば副交感神経系が働きますと、目瞳孔はこれ収縮の方に働いてきます。それから2番の心臓です。心臓は、心拍数は増加じゃなくて減少ですよね。そうですよね。そして、3番の気管支です。気管支っていうのは、こう空気を大量に入れたいか入れたくないかなので、副交感神経系はそんなにもう酸素とか体に取りそんなにいっぱい欲しておりませんので、これは拡張じゃなくて収縮、ぎゅっと収縮の方に働いていきますので、3番誤り。そして5番、腸の、これは運動は低下ではなく、これ、副交感神経系、リラックスしているときに腸は活発に動いていきますので、これは運動低下じゃなくて運動更新の方につながっていきますので、このあたり間違わないようにしておきましょう。もう一度ですね、交感神経、副交感神経の各臓器がどのように働いているのかっていうところをですね、しっかりと確認しておいていただきたいと思います。はい、ということでここまで第2章どうだったでしょうか。いやいやいや、なんかこう難しいところもありましたけど、でも比較的基本的なものを問い皆さんにこう聞いておりますので、間違えたところは必ずできるようにしといていただきたいので、復習頑張っていきましょうね。はい、ということでここまで動画いいなと思っていただいた方はですね、ぜひ LINE アットなどに登録していただきますと、質問などもお受けすることができますので、ぜひぜひご利用いただきたいと思います。はい、ということで本日も動画を見ていただきまして、誠にありがとうございました。